回のタイトルは、カルダノエイダ、依然トップを走る開発活動、ローンチ予定の複数のプロジェクトです。ぜひ最後までお付き合いください。最も開発活動が活発なネットワーク、カルダノの GitHub での週間開発活動は、ポルカドット、クサマ、コスモス、そしてイーサリアムの開発活動を先週に引き続き上回りました。ネットワークコードリポジトリのデータでは、サンティメントによるツイッターボットプルーフ GitHub が指摘したデータ通り、490件の重要なサブミッションを見ています。カルダノは先月と今月もこれまでのところ一貫して最も活発に開発されたチェーンとなっています。9月にバシルハードフォークを完了し、ネットワーク上に構築するプロジェクトが長い間待ち望んでいたより多くの CIP を導入した後、GitHub 開発者の活動の増加は続いています。カルダノの未来は明るい。アップグレード以降、いくつかの分散型アプリケーション、DApps がローンチまたはローンチ日を発表しています。カルダノコミュニティが大きな期待を寄せているプロジェクトは、オプティムファイナンス分散型取引所、アルゴリズムステーブルコインのジェドとジェドペイ、UTXO ベースのクロスチェーン分散型取引所、スペクトラムファイナンスなどがあります。オプティムファイナンスは今月初めにメインネットで SPO リクイディティボンド製品をすでにローンチしており、来月初めにはストラテジーボールト、リアルワールドアセット RWA ボールト、 CDO を管理するためのストラクチャード製品などを展開することを検討しています。ジェドの開発者であるコーティは2023年1月にステーブルコインをローンチすることを発表しました。このステーブルコインはボラティリティからの待望のセーフヘイブンとして機能し、オンチェーンでの積み立て証明を持つ予定で、これまでコーティが提携してきた40以上の DEX に統合してヒットさせる予定だそうです。一方、スペクトラムファイナンスの開発者は DEX がメインネットのローンチに向けて 73% の準備ができていることを明らかにしていますが、まだ日付は示していません。ネイティブ SPF トークンとイールドファーミング製品がエルゴブロックチェーンでローンチされる日は近づいています。これらの主要プロジェクトやカルダノ上に構築された600以上の相互依存プロジェクトの立ち上げは、カルダノのネイティブトークンであるエイダの価格に著しい好影響を与え、新しい価格水準に上昇することが期待されています。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。